こんにちは。私はアイサルです。横山国用の実習です。今日は2019年7月9日水曜日です。始めましょう。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12。13、14、15、16、17、18。19、20、21、23、14、15。16、17、18。29、30。はい、終わりました。処理します。